湧いてくるようだ。こちらへ。俺の名はテイル。これ以上無駄な抵抗は我が力。王子早く。何をしその一撃にカモン。その程度でこの私に強くなったことを実感するな。コッセル、お前大丈夫です。あまり年寄り抵抗しても無駄だ。やるな。
ちを癒したまえ。バカイカズチよ。かの者の傷を癒したまえ。負けるわけにはいかん。負けるわけにはいかん。力が湧いてくるようだ。もらった。はっ、うおーデウス様。癒しの力よ。イカズチよ。
ダルシス帝国。王子お願い。早く言う。癒しの力よ。イカズチよ。かの者の傷を癒したまえ。